まるで雪のように白く畑一面に広がる蕎麦の花高山市小川町では直径が5ミリほどの小さな蕎麦の花が咲き誇り爽やかな秋の景色を彩っています今年は夏場の気温が高かったことで例年よりも成長し茎の長さが1メートル50センチほどに伸びたものもあるということです蕎麦の花の見頃は今月中旬頃までで来月からは蕎麦の実の収穫が行われ 早ければ来月10日頃から松川町内4つのそば店で風味がよく甘みが強いそばを味わうことができます。